皆様にお知らせします。まもなくメディテレーニアンハーバーにおいてクリスタルウィッシュジャーニーシャインオンが始まります。グランドフィナーレを迎えた東京ディズニーシー15周年の海でウィッシュはさらに光り輝きます。ディズニーの仲間たちと一緒に新たな旅へ出発しましょう。クリスタルウィッシュジャーニーシャインオン、どうぞお楽しみください。 Ladies and gentlemen, boys and girls, in just a few minutes here at Mediterranean Harbor, we will proudly present Crystal Wish's Journey Shine On. Join the Disney friends as they set off on a new adventure to make wishes shine even more for the grand finale of our 15th anniversary celebration. Crystal Wish's Journey Shine On will begin in just a few minutes. Thank you.冒険とイマジネーションの海を旅する皆さん、こんにちは。どうもありがとう。本日は東京ディズニーシー15周年ザ・イヤー・オブ・ウィッシュにようこそ。私はこの海を旅する人たちの願いや思いが集まって結晶化したクリスタルの世界からのメッセンジャー、クリスタル・レッドです。どうぞよろしく。さて、この記念すべき年もいよいよグランドフィナーレを迎えました。皆さん、今までどうもありがとう。しかし我々の旅はこれからも続くのです。そう、クリスタルウィッシュジャーニーシャインオン。シャインオンとは輝き続けるという意味です。さあ、それでは皆さん一緒にシャインオンやってみましょう。私がきらめく海へと言いますので、皆さんは指をかざしてシャインオン。いきますよ。きらめく海へシャインオン、きらめく海へシャインオン。どうもありがとう。さあ、そしてこちらがそのジャーニーを光り輝かせるキーとなるクリスタル。こちらはレッドですが、ブルーとグリーンがあります。ちょっと呼んでみましょう。おーい、グリーン、ブルー、おーい。あ、どうやら気づいたようです。皆さん、彼らと一緒にシャインオンやりましょう。いきますよ。きらめく海へシャインオン、きらめく海へシャインオン。素晴らしい。そう、我々の心は一つです。赤、青、緑、それぞれには深い意味があり、そしてその意味を知ることができた時、クリスタルが導くジャーニーが始まるのです。しかし、それだけではまだ足りません。なぜならこの旅はクリスタルウィッシュジャーニー。クリスタルが本当に輝くには、皆さん一人一人のウィッシュ、つまり願いが重要なのです。さあ、それでは皆さんのウィッシュを集めるダンス、クリスタルウィッシュダンスをお教えしましょう。皆さん、私の真似をしてください。まずは右手を準備して、さあ、その手を胸に当てましょう。心を込めて握る、願いを込めて大きく開く。次は左手、胸に握る、開く。そうです、簡単でしょ。さあ、次へ参りましょう。今度は両手を開いて、右手を前にクロスさせます。開きながら握る、左手を前にクロス、くるっと回して横に開いて、右手を胸に、左手を胸に大きく開きましょう。そうです。さあ、これを音楽に合わせてやってみましょう。このダンスで重要なのは皆さんの心、そう、思いです。さあ、皆さん、右手を準備していきますよ。ワン、ツー、スリー、フォー。右、そうです、左、右、願いを込めて左、クロスです。クロス、クロス、回して開いて、右、左、大きく開く。クロス、クロス、回して開いて、右、左、大きく開く。右、皆さん上手。左、クロスです。クロス、クロス、回して開いて。なんでそんなにできちゃうの。最後に人差し指へ願いを込め、きらめく海へシャインオン。どうもありがとう。皆さん、素晴らしい。15年前、この海から
一つの旅が始まりました。時を経て旅人たちのさまざまな願いはたくさんの思い出となって輝き続けています。それこそ誰もが持っている心の中のクリスタル。そして今また新たなる旅立ちの時を迎えようとしています。ほら、耳を澄ませて。それでは出かけましょう。あなたの心の中にあるクリスタルを輝かせる旅へ、クリスタルイッシュジャーニーシャインオン。持っているクリスタルにある。クリスタル？クリスタルが君たちを新しい旅へと導くだろう。
使者。クリスタルの使者？我らのクリスタルはこの海を旅する人たちの15年間の願いや思いの結晶である。そしてそれは君たちの新しい旅に欠かせないもの。新しい旅にクリスタルが？ミニー、これは君の持っているクリスタルと同じ色だろ。本当ね、同じ赤色だわ。クリスタルの色は願いの色。同じ色のクリスタルを持つミニーよ、君にはある願いが託されている。これに触れればそれがわかるだろう。赤いクリスタルにはたくさんの愛が込められている。ミニ、君の心と一緒だよ。青、緑、それは光の三原色。それが混ざり合えば様々な色、様々な願い。みんなのクリスタルはどんな色かな？
クリスタルを愛に願い。願いは僕の願い？大好きな仲間たちとの旅がいつまでも続きますように。そのために必要なものは？それはミッキー、ミニー、そうか、アイ、ミッキー、ユーシャーマ、ドナルド、元気も必要だよ。グーフィー。赤、青、緑が一つになれば光は白く輝く。だから僕のクリスタルは透明なんだね。その通り。願いとは心の道しるべ、希望への輝き、長く果てしない旅の支えだ。それが一つに集まればみんなが力を合わせ助け合えれば、どんな困難な旅でも乗り越えられるだろう。ミッキー、君のクリスタルはそのためにある。一緒に、さあ皆さん、心を込めて願いや思いをクリスタルに飛ばして、愛と友情で願いを一つに。
いよいよ旅立ちの時です。15年間のさまざまな願いと思いが集まった始まりのこの場所から。
が分かったよ。どんな地図にも載っていないけど、でも誰でも行けるはず。それはどこ？つまり未来だよ。未来？そうね。心が願うとき、クリスタルは未来に向かって輝くんだね。Ladies and gentlemen, we hope you enjoyed Crystal Wish's Journey Shine On. And now, please enjoy the rest of the grand finale of the Tokyo DisneySea 15th Anniversary Celebration. Thank you.